今日、新潟市中央区のプールで行われたのは、新潟市西消防署の特別救助隊による水難事故を想定した訓練です。西消防署の特別救助隊は、市内で発生した水難事故の対応に特化した部隊で、通常の消防業務と合わせて毎月訓練を行っています。今日は深さ 4.5 メートルのプールで、基本的な潜水のほか、溺れている人をロープを使って連携を取りながら捜索する訓練を実施しました。隊員とロープ1本、アイコンタクトかジェスチャーでコミュニケーションを取りながら、1分1秒でも早く要救助者を救出するために、今後も、訓練を、続けていきたいと思います。新潟市内では去年1年間で水難事故が21件発生しています。